ダム園庭より、福城湖は沖縄島北部の沖縄県東村に位置する人造湖であり、1974年に完成した福地ダムの貯水地である。福地ダム湖とも呼ばれる。福地川をせき止めることによって作られた東西約6キロメートルに及ぶ沖縄県内最大の人造湖であり、沖縄島において最も重要な水がめの一つとなっている。ダム建設以前は、 福知川の支流であったサーマタ川、大泊川、サンヌマタ川、原マタ川、エーラマタ川などの河川が流入するほか、道水路トンネルを通して、アンハダム及び新川ダムからの水も流入する。表層部の水温は夏季において31から摂氏33度、冬季において12から摂氏18度であり、固定付近では、夏冬とも15から摂氏17度である。ただし、 貯水量の変動によって、水温も変動する。メダカ、タウナギ、マルタニシ、サカモトサワガニ、アラモトサワガニなどに加え、日本の国の天然記念物に指定された、琉球山亀、沖縄県の天然記念物に指定されたイボイイモリ、ナミエガエル、ホルストガエル、黒岩トカゲモドキが生息する。また、カイツブリ、オシドリ、ミサゴなどの鳥類も確認されている。 1991年から琉球アユの放流が始まり、湖内に定着させることに成功している。湖の北側は琉球アオキやスダジーの森となっており、南側はパイナップル畑が広がっている。ありがとうございます。